ぱ青いゴミ袋っていうか青いポリ袋でスタジアムを青く染めたいっていうのがまずあるので、そこをまずやった上での、じゃあ袋あるよね、袋あるんやったらゴミもさきれいにしていこうっていうだけの感覚で、ゴミを掃除しに来てるわけじゃ全くないし、僕らはまず応援しに来てるんで、応援しに来た上でじゃあ日本人の感覚としてやろうよっていうのが一番大事なんです。リサイクルにいい資源を使っていて、この青いポリ袋でその日本代表の応援を、ずっとしている中で JFA の皆さんとお話をさせてもらって、なんかこうアイテムとして一緒に作るものできないかっていうのをお話しして、こうやって、サンキューとありがとうとシクラムの3言語でありがとうっていう意味を入れて、でここにゴミ入れれるようにっていうのと、こうやって膨らまして応援できるようにっていうので、これを作ってもらいました。はい。それはもう日本人の普通の感覚だし、むしろ勝ったからとか負けたからっていうのは全然関係ないと思いますし、むしろこれって応援用に持ってきてるものだから、余計に僕らがそれに背いちゃうと次の応援に何かこうサッカーの神様じゃないですけど背いちゃうんじゃないかと思うんで、自分たちの普通の感覚としてゴミを片したらいいし、自分たちの応援したいという気持ちで次もこれ使って応援しようという感じで思ってます。